みんな、僕、ただの猫だよ。ちょっと聞いてほしいんだけどさ、みんな、自分のこと、頭悪いにゃとか、すぐ忘れちゃうにゃとか、思ってない？僕ね、お昼寝ばっかりしてる猫だから偉そうなこと言えないんだけど、でもね、君の脳みそって、君が思ってるより絶対すごいはずなんだ。僕は毎日、箱に入ることしか考えてないけど、君ならもっといろんなことできるはずだよ。心の持ちよう、っていうやつらしいよ。まずね、聞いた話なんだけど、何ができるかって自分で決めちゃってることが多いんだって。僕も猫だから本は読めないって思ってるけど、実際読めないし、君たち人間は違うじゃん。でもね、頭の良さは生まれつきとか、失敗したら自分がダメな証拠とか思ってる人多いらしいんだよ。でも脳みそってすっごく柔らかいんだって。僕のお腹くらい柔らかい。触らせないけど神経科蘇生。とにかく脳って死ぬまでずっと成長できるらしいよ。すごくない？僕なんて3歳超えたらもうおじさん猫扱いなのに。だから限界なんて本当は思い込みかもしれないんだって。できるって信じるのが大事らしい。僕は缶詰を開けることはできないけど、君なら絶対できるよ。缶詰開けるだけじゃなくていろんなことね。